いどうもボーリング TV のナルトヒロムです。今日はですね、この2人実は 同級生なんですよ。はい、そうです。その2人でハイフレームといって、ちょっとハイフレームのお説明してくれる？ハイフレームはね、例えば2人で投げるとします。で、ナルがストライク、僕が9本スペアとしたら、高い方の点数がハイフレームに反映されます。なんでそのハイフレームで今日は何を目指すんですかね。今日はこの2人の友情を確かめるべく300点目指してやっていきたいなと思っております。はい、なかなか2人でハイフレームっていうのは難しいんで、なかなかね、絆が普段からすごい遊んだり仲良くしてる2人なんで、多分この友情だと300点出ると思うんで、目指して投げていきたいと思います。じゃあ僕が1投目いきます。ボールはジャッカルマジックです。ストライクやったら何でもいい。最高ハイフレームはね、もう1投目の方がストライク出たらもう2投目は何でも OK なんで、ゆっくりいきます。ピンチですよ、これは。こういう時のね、2投目っていうのはすごいプレッシャーがかかるんで、メンタルがすごい大事になってきます。ひろみくん頼むよ。ここはね、出してもらわないともう終わっちゃうんで、頼むよ、ひろむくん。お願い。危ない。ちょっと次は僕から。危ない。
これはちょっとプレッシャーですね。とりあえずこれステアをね、取ってもらいます。ここはもう絶対に取ってもらわないともう終わっちゃうんでね。さすがやっぱ友情は大事ですね。これでやっと半分です。